2、3。ここら辺全部くしゃみの時のやつですね。ゼフさん、ピカチュウさん。今日さ、くしゃみ助かるスパチャ多くないなんかいつもより、読み上げしてる時間が長い気がする。くしゃみゾーン。なかなかくしゃみゾーン終わんないんだけど。別にくしゃみすんの久しぶりなわけじゃなかった気がするんだけどな。なんでだろう。なんか今日多かったよね。なんで？別にいつもと変わらないような気がするんだけど。みんなもそう思うよね。多かった気がするよね。だよね。僕もそう思います。助かる人が多かったからなのかな。わかんない。わかんないけどね。くしゃみん増殖してる。くしゃみんって増殖するん？質のいいくしゃみだったのかもしれない。なるほど？なるほどなのか。で、ここね。ここが外部だよね。あ、ちょっと。失礼。狭間タウン1回外部。